DJ ジェジュンの DJ タイム、月曜日から JYJ のジェジュンとの DJ タイムをお届けしてきましたが、今夜が最終回です。ラストはジェジュン君の大好きについて聞こうかな。まずはワンちゃん、愛犬について、それからインテリアが大好きなんですよね。部屋の中で一番凝ったインテリアも教えて、それから、ジェジュン君の新しいお店もかなりシックなインテリアみたいですが、自分でデザインしたのかな、教えてもらいましょう。 K-POP ナウをお聞きの皆さん、 DJ のゆうかさん、こんばんは、ジェジュンです。僕のワンちゃんはヒロ君って言いますけど日本の名前から、そうですね、日本の名前ですね。だから僕の友達でもなんとかヒーローとかいますけど、そこから思い出しちゃって作りました。まあ英雄、その英雄のヒーローからそのヒーローを短くしてヒロ君しました。すごい可愛いです。プドルです。アイアンマンですね。アイアンマンが部屋の中にありますよ。本物と同じサイズですごい大きいですよ。そのアイアンマンがジェイソンを守ってくれるそうですね、12月の真ん中ぐらいに平等でジェイホリックっていうカフェができるんですけど、そこはデイジャインは、ね、自分でやったんですね。打ち合わせも全部参加して、ディジャインとか、なんか売るから飲み物とか食べ物とかも、自分で作ったんですね。はい、サニーデイズっていう曲なんですけど、この曲が、バラードの曲ですね。日本のファンの方々がすごい好きだって弾いてくれるバラード曲なんですけど、やっぱ声のせいが曲、そのバラードテイストのその曲自体が好きなのかわかんないですけど、日本のファンの方々はすごいね、嬉しがってる曲なんですよ。この曲はやっぱタイトルのまま「サニーデイ」、この曲を発売した時にアルバム発売する前に発表したんですけど、発表するときに雨だったんですよはい、でもサニーデイ、それではジェジュンのアルバム WWW からサニーデイを聴いてください。3日間ありがとうございました。来週からは新しいコーナーからスタートします。皆さん楽しみにしてくださいね。じゃあまた。今夜で DJ タイムは終わりだったけど、もっと声を聞きたいなと思ってたみんなのために、来週も新しいコーナーがあります。楽しみにしててくださいね。キム・ジェジュンで Sunny Days。